ローリングサーティ吉田拓郎ローリングサーティなるけど、これもその歌を聞いた時中学生やったのに、今はもう 俺自身が60歳ダブルスコアなってことだな。ローリングサーティ好きやねこれ。生ぬるい日々に流されるものよ。俺だけは違う。身を切って生きる。寒さのあれば。どうでもいい。